愛病の寝姿から体調や気分がわかるって知ってましたか？甲場骨割りは安心しているけどまだ警戒中。お腹を見せて仰向けは絶対的な安心とリラックス。丸くなる仰もないと寝は寒さ対策や防御姿勢。横になって足を伸ばす姿は安心してぐっすり熟睡中。半目でうたた寝かしている時はまだ落ち着けていないサインかも。寝姿をチェックするだけで健康管理にも役立ちます。チャンネル登録、いいね、コメントもよろしくね。詳細はプロフよりホームページブログを